おはようございます。速稼塾の久保です。今日も病院に来てるんですね。今日の検診は進んでるかな、どうですかね。おおむね来週ぐらいには、生まれるんではないかと思うんですけどもね。皆さんお待たせしてすみません。また生まれましたらご案内申し上げます。名前と一緒にね。では失礼します。